してくる。もう火を止めたから大丈夫かもしれない。ってマイクが届きました。届きました。イエーイ。そして、なんでしょうこれは。ニャンカップ。はい。ニャンカップ。おー。なんかこう言っちゃあれですけど、カップ酒とは思えないクオリティだ。あ、これはなんか楽しいものをお送りいただきました。本当にありがとうございます。マイクの宣伝をいっぱいします。はい。はい、ありがとうございます。にいろいろ生えてきました。さあこれはあえて残してある竹くんたちですね。さあこの辺もだいぶ密林になってきましたが、まあ毎年見てる密林度合いとは全然違います。しかも見てください、ここに鬼ゆずくんがだいぶ盛大にですね実をつけてますね。はい、まあ、こんなもんですね。さあこの唐辛子くんはすごい育っていますが、他の山わさびくんはどうやらなんか枯れてしまったっぽいですね。はい、この下もちょっとやりました。この下もやりました。この辺のツタ全部退治しました。はーい、隔離線香を持ってきたけど全然意味ないっす、まあ、なんとなくねこんな感じで、はい、枯りました。とりあえず目立つやつだけでも退治しとけば、また涼しくなったらねやりやすいと思うんでね。鬼ゆずさん、こういう景色なんですけど、上を見るとですね、こういう感じで大変雲が綺麗な感じです。晴れてる日は楽しい、雨の日は楽しい、晴れすぎてると暑くてしょうがない、そんな感じでしょうかね。いつも通りに朝が来て、いつも通りに始まる今日、気がつけば繰り返しの日々、眠気覚ましにコーヒー飲む、朝が連れてくるのはまた面白みにかけた一日、なぜ僕はここにいるの、勝手に悩んでいた。ここから旅に出かけよう、臆病
さよならするんだ。大きな世界を知れたら変われる気がする。きっかけなんてさ、そんなものでいいよね。